おい、なんだありゃ。カメラだ。カメラ。トカゲの怪物が舌の先から噴出する液体は一瞬にして万物を凍らせてしまうのであった。スイッチ。はい。あ、動き出しました。動き出しました。君、出発だ。おい！
炎のエネルギーを好むガメラはバルゴンの出す強大な虹の光を求めてその姿を大阪の上空に表したのである。バルゴンを湖底に沈める作戦が取られた。成功だ。博士。おかしいわ。ダメだ。効果が一個いない。どうしたんだ君。ダメだ。
ヘリコプターによって噴霧状の液体を放出。人工雨を降らし、バルゴンの移動を阻む足止め作戦が取られた。これでバルゴンは下の先からあの恐ろしい冷凍液を出す力も同時に失うわけである。どうしたんだあれは。警備隊長。動かないぞ。どうしたんだ彼。どうしたんでしょう。ダメだダメだ。もっと虹を出させて自滅させなければ。もっと虹を出せ。司令官、何か方法はありませんか。もっと虹を出す方法は。もうダメです。バルゴンは二度と虹を出さないでしょう。
故障です。ちょっとアクセル踏んでください。よし。どうした天野教授。天野教授、どうしました？光を消すんだ。はい、距離を取ってくれ。危険だから。冷たい温度に弱いガメラは深海獣の冷凍性によって氷結し、私たちはガメラの恐怖からは逃れました。しかし深海獣多少気をつけ当局は対策に頭を悩ませております。バルゴンです。なお深海獣の傷から出た紫色のチラしい液体について目下学会を挙げて調査中であります。以上をもちましてこの時間の対策本部からのカレン、ヘリコプターを始動させろ。人工雨を降らせてとりあえずバルゴンの足止めだ。それ以外対策はね。はい。よし、本部移動。お。これより湖畔に移動する。バーツ。水の中に。うまくいくかもしれんぞ。
ら作戦もこれまででしょう。指揮所、もう打つ手はないのか。バルゴンの断末魔だ。バルゴンが完全に参ったらしい。バルゴンが死んだ。バルゴンが死んだ。